さあ続いては10号車今週の気になる車です。今週はスバル XV ですが、まずは評価書こちらです。はい、内装が星2つ半、外装も星2つ半、評価点 4.5 点です。評価点 4.5 点という XV を見ていきます。さて佐藤さん、はい、もうこの XV が出てきますかという感じですよね、はい、この鮮やかなオレンジ、はいはい、確かこれは、はい、最初 CM でこう使用されていたボディカラーです ね、これ当時思い返すと、はいはい、こんなにインパクトあるかっていうぐらいの ね、はい、そんな色でしたけれども、これカラーの名前っていうのは何だったんでしょうか。はいはい、ボディカラー名はタンジェリンオレンジですね。タンジェリンオレンジですよね、はい、本当に鮮やかなオレンジ色、インパクトがね、はいはい、すごいんですけど、そうですね、はい、ちょっとで気になるところがあって、まあ、フロントの方からいきますが、はい、アルミホイールも、はい、デザインが、そうですね、かなり個性的なデザインで特徴あります、ね、はい、これね、そうですね、もう一発でね、これ見ただけで XV っていうのは、はい、もう分かる、そうですね、ところなんですね、はい、それからちょっとその上に行きますと、これフェンダーが樹脂部分というか、樹脂のようになっていてという、はいはい、そうですね、うん、まあ、ここでもやっぱり SUV 感を出すのに手がかかってますね。もう力強さもね、はい、やっぱり感じますけどね。そうですね、はい、そういった足元も見ましたけれども、まあ、上の方に行きますと、はい、まあ、ルーフレールもついていて、はいはい、こうパッと見、はい、まあ、アウトドアシーンでは大活躍してくれそうな、そうですね、そんなね、はい、イメージのスバル XV ということになります。ボディカラーがタンジェリンオレンジということなんですが、はい、内装も、はい、ちょっと教えてほしいんですけれども、はいはい、そうですね、まずオプションとして、はい、こちらパナソニックの SD ナビが装着されています、うん、で SD ナビなので、はい、もちろん音楽の録音も可能ですし、はい、あとはテレビなんかも非常に綺麗に映るので、うん、どこかお出かけするときなんかは退屈せずに済むのかなと思います、うん、ドライブシーンにはね、はい、欠かせないということにもなりそうですが、はい、それから、はい、あとはアイサイトも搭載中ということで、はい、こちらはバージョンは、はい、バージョン2ですね、はい、はい、ちょっとなんか乗ったときのイメージとしては、はいはい、こう視界がね、はい、結構高くて広がっているような、ね、はい、そんなイメージも そうですね、ドライバーの席から確認することができますけどね、はい、皆さんもドライブを、ね、はい、楽しんでいただきたいなというふうに思いますが、まあ、豪華装備満載というこのスバル XV です。さあ、非常に状態もかなりいいんですね、はい、そうですね、非常に状態もいいですね、今まではこれ走行キロ数というのはどれくらいなんでしょう。およそ1万9000キロですね。まだまだ全然、はい、そうですね、これから、はい、これからといったところですね、はい、年式はどうなんですか。はい、平成26年式です。はい、車検はどうでしょう。はい、車検整備をして納めさせていただきます。ではこちらのスバル XV 2.0 ILI サイト AWD CVT ですが、注目のお値段もお願いします。はい、はい、消費税込み205万2000円です。なお諸費用リサイクル料は別途申し受けます。今週の気になる車です。10号車26年式スバル XV 2.0 ILi サイト AWD CVT、 お値段は205万2000円となっています。ぜひ皆さんお早めにお問い合わせをお願いします。